7番ホールです。195番やん。ナイスです。184番。はい、こすった。すごいショート。ショート。ピンゴルチームピンチ。ピンチです。右を怖がらず右に振っていくしかないです。腰から。おお。ダメだ。届かない。当たってない。すごいピンチ。上げです。ドライバーで頑張ってね。168？ ドライバーなの？上げてる。あ、そっか。今日はちょっと私もうゴルフ4日目で体力がきついんですよ。すごいですね。最終日。わ、スタミナがもつめ。おお。一ったんじゃない、一応登れました、ね、はあ、ナイスじゃん。よかった、一応グリーンまで行ったっぽい。ナイス、よかった。あはあ、ゆっこちゃんのドライバーが乗ってた、ちゃんと。めっちゃいいやつですよね。うん、めっちゃいいやつです。ナイスはちょっとオーバーだった。本当にワンピン、せめてワンピンぐらい近いです。なかなかグリーン高いですね。うん、結構トーナメントに近いぐらいの。今日10フィートって 10.5 って言ってました。 10.5、 ああ結構すごいですよね。ああ仕上がってますよグリーンが、うん、さあゆっこ選手、なんかこドライバーでここ狙ってるけど、ここのピボット、うん、なんかでも確かにそんな、うん、下り、いや下ってはない、見えてない、うん、フラット、うん、横強い、強くないか、そんな曲がないでしょ。そんな曲がないね。あー、まあでも、なるほどって感じ。まだ50センチぐらいじゃない、あのボールの間、半分ぐらいでいいじゃないですか、やっぱ、うん、右出た、全然押し出したね、右出た、すごい、なんかめっちゃ微妙なパーパットだ。パーパット、微妙なパーパット、右行くと曲がっちゃうんだね。だね、絶対嫌だ。おー、いい感じ、届け、あ、結構残ってんな。これくらいだもん、ね、こっちの方がいい。横だけどね。惜しい。ナイスパー。ありがとうございます。ナイスパーです。はい。
これは左エッジ、はい、左エッジ。ナイスパー、ナイスパット、よかった、ありがとう、ゆっこ、よかった、よかった。大丈夫ですか？ケイさん、これ左の方がいいんですか？右よりは左の方がいいです、はい、じゃあまあとりあえず真ん中、左、うん、右、いや大丈夫だと思う。 OK、 ワンタッチショット、ナイスです。よいしょ、めっちゃいい。今手使った？体引き込め、体引き込めれば遅らせた気がする。そうそうそう、遅らせるっていうか、なんかこう引きつけれれば、うん、で残した。そうそうそう、めっちゃいいっす。でもこの球筋だったら多分安心して攻めやすいんじゃないかな、うんうん、確かにあのプッシュの時結構こう来てた、うん、ここでちょっとなんか、ね、操作してんじゃないかなって、うんうんうん、ドライバー曲がったら終わりですよ。まあそうだね。出だしはやっぱしっかりこう狙えるエッジには最低でもいた方がいいかなって、うん、確かに結構前だね。そう、赤前だから、はい、ね、ちゃんとフェアウェイに行きたいな。もう一度、おお、これ完璧だわ。よかった。ナイスだね。まっすぐ行くぜ。これ採用じゃない？採用される？うん、ナイス。よしよしよし。女子会始めたから、女子会を、指が映っちゃう。どんぐらいありました？166ある、166光っちゃってる。左側です。おお、かん、惜しい、音が、ショートっす。ラフにラフにしたらでかいかな思ったっすけど、うん、やばい、ピンチ。とりあえずピンチ。今日はちょっと、今日はちょっとあまり振らないです。全然ノーバーディーですからね。確かに。あれをぶち込むしかないですからね。チップイン、チップインをもう、パターがダメなら外からで、うん、そうですね、気持ち切り替えていきます。はい、 YouTube の撮影は初めてですか？あ、いや、この間
この間って言ってももう何1ヶ月か2ヶ月前ぐらいに横田真一さんの YouTube に出させていただいてきましたね、はい、なるほど、はい、リッコ選手が赤ティーから飛ばしました。残り何ヤードですか？89ヤード。ブスに立ってる。1人バーディーで1人バーディー頑張ってください。1人バーディー私得意なラインだけど。うまい。あ、ちょっと左だね。お、お、お、なんか右キックした。フレンドリーキック。ナイスキックした。何それ？なんか良さそう。どうでしょう？ちょっと近そうだった。近そう。フレンドリーキックです。もっとフレンドリー。え、右から攻めるってこと？右から右からの方が。いや、でもあそこからここも攻めるね。でかい。じゃあピンをデッドに狙っていけば。うん。おお、ピンデッド。ピンデッド。お、でかい。なんかピン見えた。でかいか。さあ、リンゴルチーム。3人とも近い。リンゴルチームやばいです。やばい。稲森プロやべえす、やべえす。まあ狙うしかないですよね。もうそうですね。これ入んなかったら負けかもしれない。わあ、攻めた。やばい。やばいです。ゆっこさん。決めたらツーアップ。近いですね、これは。え、あの、フックラインだったでしょ？ちょっとこう。フックラインだった。きます。うん。ボール1個外すかどうか。外さないな。半分だね。アウトサイドの方だ。いや、ほとんどまっすぐな気がする。右エッジ。うん、右縁、右縁でいい気がします。引っ掛けた。あー、引っ掛けたね。今引っ掛けました。あの、参考にしないでください。今引っ掛けたんで。でも先に打ってほしい的な。引っ掛けたけど、すごくは切れなかったから右エッジ。うん、そうだ。ああ中だよね、やっぱね、あれだね。強かったよね。しっかりの、しっかり打てたら、まず右中。こんなもんでよろしいでしょうか、淳先生。うわあ、そうですね。右中ですよ。ナイスです。ナイスバーディー。ありがとうございます。ツーアップ。それはオーケー。一応取る。パーです。これパーこれアプローチ狙いに行ったっす。狙いに行ったら入んなかったんで、あ、やばいと思って。ナイスパーですけど、ゾンマイパーなんですよね。いや、まあ、逆に打たなくて済んだのはよかった。ご視聴いただきありがとうございます。稲森プロのプレーがすごいと思った方はチャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。バイバイ。
なんで皆さん言わないの10回だからいいかなと思って